答えは、のタイトルに対してのね、答えは、の。なんでかっていうと、その、失敗をすることによって人間は成長するっていうけど、あのー失敗って経験なんだよ。経験が積もっていけばいくほど、人は、あ、このパターンだなとか、このパターンだな、あのパターンだなとか、そういう風に分かるようになってくる。だから、失敗はダメなのかって言われても、そうじゃない。だから、いろんなことに挑戦していこうかなって俺も思う。うん。まあ、だから YouTube やってんだけど、だから YouTube 撮ってんだよ、俺も。こんな底辺 YouTuber ではあるし、めちゃくちゃ痛いし、これ、客観的に見たら。だけどやってるんだよ。みんなも頑張っていこう。じゃあ。